浅かったですか？2タイルぐらいね。お、まあまあ強いじゃないですかこれ。ねえ。まあまああるかこれ。ありそうですね。あるあるある。よいしょ。風強い。あ、外れた時来た。危ない。よいしょ。お見事です。ありがとうございます。これはいいですね。38。あ、38。8ですね。そうなんですよ。35とかあるんですよ、こうやってね。千ポッチだけど、35cm。Thank you.
来ましたね。いや、そんなでもないかな。なんかガイドがちょっとずれましたね、ガイドがちょっとずれた。大丈夫かな、竿折れたりしないかな。ガイドがボロってずれてる。少ないですからね。とにかく狙ってなかなか釣れないですよ。さすがだよ。あ、ダメだ。タモまで転がってきた。あ、メジナボイス。なんかもう風で竿は割られて、なんかなんだかわかんないですよね。大きさもなんもわかんない。38ですね。
おじさん、それは明治内容間違いないですよ。やったでしょ。おーし、メジナだ。やった。2019年初メジナ、おめでとうございます。30はあるんだね、これでね。33、これで33ですね。あ、違う違う、いや、38あるよ。38ぐらいある。もうありますね。ねえ。いや、これは対抗もあるから、やっぱりなんかでかく見えますよね。際のところですね。当ててくるから結局その沈みテトラの手前で食っちゃいますね。当てちゃうから遠投しても結局こっち来ちゃうもんね。よいしょ。37あるらしいですね。 36.5。そうですね。お、いい色してるよ。でかい。太鼓でかっ。わあ、やっぱ深いんだね。これで800ぐらいだ。さすがもう伸びた。Yeah.
乗らないとな。持ち出して。行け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 。よっ。良くなったか。来ましたね。やっぱ深いですよね。32センチでした。痩せてますね。いやいやだけどこれだったら十分ですね。なんか竿1本ぐらいの深さって結構やっぱ深いですよね。今日は全くあの小松に反応してるメジナの姿は見えてないですからね。もう本当冬の釣りって感じになってきましたね。ジョージさんいきなり来ますからね。油断大敵ですよ。あ、食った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 っていうか食ってた食ってましたね。気がついてたら食ってたけど。お、まあまああるかな。あ、あんまりないや。そうでもなかった。よいしょ。よいしょ。31だ。どうすかな。でも持って帰ろう。初島から戻ってきて、熱海海釣り施設の駐車場です。数はかなり釣れたんですけどね、まあ、1匹ぐらい40センチ超えるメジナ欲しかったですけど、まあしょうがないです、ね、ちょっとこれを持って帰って美味しく食べたいと思います。